わかんない、そっちじゃ。もう超すげえ。ねねねねね、見せやばい、これこれやべえ。ほらすげえこれやばくね、これ。やばいよね。ちょっとまろやかになってきてるよね。てか正直ケースからはみ出してる。自分が映るように、うん、お前も映んだよ。そしたらこっちも感じていきます。別に向かなさっていいんだよ。でね、なんで大学生寝る寝る寝るやってんだよ。めっちゃ綺麗だよ。大学生寝るって寝る寝る寝るとか起きない。なんかね、めっちゃ疲れるし。さあこれやばいね。腕超疲れるんだけど。いつぶり寝る寝る寝るでとか。小学校以来作ってない。絶対作ってないよね。ほらちょっとなんかペースト状になってきたよ。お前すげえ。ほらほら、ちょっとペース状になって。これスプーンのね、根元を持つのがポイントだよ。根元持つと手につくんだよ。ついたっていいべや、別に。うんうんうん、こんな感じになったわ。ほらなんかムキムキ。ええでしょこれ。これさ、臨界点突破したらもう変わんない気しね。うん、主人公からそっち俺まだいけると思う。これまずね、勝てへんだってこれ。勝てーよー、こんな混ぜるもんじゃねえぜ絶対に。いた。てかお前なんか量少ない気するよね。え、水入れてないんじゃない、そっちあんまり。いや一応一杯入れたけどな。一緒のやつを最後に、まあ、3行くしたら3行くか。よし、こっちにいるんだっけ。え、 いいんだよね、こっち。あ、こっち。え、ラムネ普通の。あれ、なんか俺違うんだけど。え、お前のやつなんか違うね。なんかこれ、わかんない、ザラメみたいな。2食クーベしたら、クーベ。じゃあお前先食って。え、これどうやって食うの、ちなみに。え、これあれじゃないの、このこん、なんかこうさ、これをさ、これこっちにこうつけるんじゃないの、こうやって。つけた？うん。どう？
これなんだっけこのワインの名前。なんだっけな、カベルネ。カベルネ。あ、うまい。うまいのか。うまい。やばいなこれ。くんだまたして。何よ。なんか問題ある？ないけど。超面白い。組み合わせがいいんだよね。早いねして飲むのね。ペース早えよ。いやうめえからこれマジで、うん、うめえな。ラムネの量がさ、うん、多いね。多いねこれ。さあいくよ、うん、いくよ、うん、はい食べました。どんな顔して食ってんの。逃げやがった。意味わかんねえ食い方だな。うまい。もう一杯。なんかこれ、あ、でも意外とうまくないこれ、うん、全部食ったし。うまくねえよ。いやお前これね、ワインね飲むとねめっちゃうまいよこれ。ワインがうめえんだよそれが。てか美味しくなかったね。せっかくのワインがねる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 まずい。なんか最初さ1杯目うまいかなと思ったけどさ、1杯目からうまくねえよ。いやいや1杯目はうまかったよ。バカお前ら、俺がワインを飲んで意味を分かってみよう。それ何、うん、ちょっと混ざったね。マジ2塩の残して。これ結局食うんだね。まあお前のお金で買ったもんだし、ね、やっぱ、まあね、食うのはお前だよな。じゃいただきまーす、うん、全然いい話じゃないよね。ほんとうまくねえよな。何なんだそれ。もうただの拷問だけどな。うん、よく頑張った。じゃあこれで終わります。じゃあね。